水と緑と学びの町、多摩区。皆さんはご存知だろうか。人と自然との調和を目指し奮闘する人たちがいたことを。今宵の偉人は、市民と共に歩む博物館にしていくんだということで一生懸命やらせていただきました。一公務員ながら川崎市文化賞を受賞、日本プラネタリウム協会会長や複数の館長を務め上げるなど数々の偉業を成し遂げた男、若宮隆則。若宮さんはとにかく人望が厚くていつも周りに人が集まっていました。川崎の子供たちに本物の星空を。星と自然の調和を愛してやまない方ですね。市民は博物館のパートナー。若宮さんの言葉というのは、一人一人の職員の心の中に刻み込まれています。星を知って人間を知る。私にとってプラネタリウムというのは幸せに生きるためのツールなんです。その半生をプラネタリウムに捧げた若宮隆則。これは世代を超えて受け継がれる魂をつなぐ物語である。1943年、隆則と命名された男の子が三重県の津市で誕生。その後藤沢市に移り、血気盛んな学生時代を過ごすと、大学を卒業後1966年に神奈川県へ入庁。その5年後、川崎市青少年科学館の開館を機に川崎市へと移ることに。当時の出来事を若宮さんはこう振り返る。学生の頃は教員になろう、そういうふうに思っていたんですけれども、卒業間際に、もう行く学校も決まってたんですけども、研究室の1年先輩がおりまして、その先輩が神奈川県の青少年センターのプラネタリウムの解説をやってたんです。で、彼が私にプラネタリウムの手伝いをしてくれってこう言ってきたんですね。学校も決まってんだしって言ったんだけど、学校へはいつでも出られるよ、むしろ社会教育をこう見て、それから学校へ出ても遅くない、その方が社会教育も知ってるいい先生になれるからって、とにかく話だけでも聞きに来いって言われて、じゃあ話だけ聞きに行くかっていうんで、神奈川県の青少年センターのプラネタリウムに行ったんです。その時プラネタリウム主任をやっていた河原先生にお会いしまして、熱意、熱い思い、それを聞かせてもらって、卒業と同時に神奈川県の青少年センターに就職しました。若宮さんは科学館就任当初、自然関連のコンテンツを模索していた。それは従来の科学館としての機能に博物館を足し算するようなもの。なぜそのような発想に至ったのか。この青少年科学館は生田緑地というところに建てられていたわけですけれども、その当時はプラネタリウムのドームと、それプレハブ小屋の事務室があるだけの施設だったんです。でも私はこの生田緑地の自然っていうのは都市の中で非常に貴重だな、動植物とか地層だとか、そういうものを通して自然についてもっともっと知ってもらいたい、自然が人間にとってどんなに大切なものかっていうものも知ってもらいたいということをプラネタリウムの解説をしながらこう思いまして、それで、自然観察会をしたり教室を開いたり何かしていました。その思いが叶い、1983年、多摩丘陵の四季や川崎の大地の歩みなど4つのコーナーを設置した展示室がオープン。展示室オープン当時の映像がこちら。
川崎の自然が一目でわかる展示室はここ青少年科学館の1階にこの春完成しました。鹿や貝などの化石でわかる川崎の大地の歴史、多摩川はどこから流れどんな生物が住んでいるかを紹介するコーナー。プラネタリウムはもちろん、さまざまな展示物が見られるなど、週末になると多くの来館者が訪れ大盛況を収める結果となった。しかしオープンから1ヶ月後、ある問題が。展示室も作られました。体裁は整ったんですよ。体裁は整ったけど中身がなかった。非常に私は危機感を持ちました。何かっていうと、博物館で一番大事なものは資料です、標本です、データです。その蓄積が全然ないまま博物館になっちゃったんで、結局は職員がやるしかないなと思ったんだけど、少ない職員で川崎市全域のいろんな分野をそんな調査し資料を集めることはそれはできませんよね。それでどうしたらいいだろうかって考えて、そうだ、市民の力を借りようというので、川崎の地域の自然調査というあの方式を考え出しました。同年、川崎地域の自然を調査記録するべく川崎自然調査団を結成。当時若宮さんと調査活動を共にしていた上西さんは、私の子供2人いるんですけれども、とても虫が大好きで、ここの自然教室に通っておりました。そしたら、まあ1年ぐらい経ってからかな、若宮さんが自然調査を始めたいんだけどもやりませんかっていうことで、まあいろいろお世話になってるので、じゃあ親子で参加しますっていうことで、まず手始めのタンポポ調査に参加させてもらいました。みんな楽しくて、半分ハイキングみたいな感じで、地図片手にね、プロットされたところに行って、そこにタンポポがあるかないか、それかそれが西洋タンポポなのか関東タンポポなのか調べるっていうだけなんですけども、やってみると結構ハマっちゃって楽しかったです。みんな楽しかったと思います。川崎自然調査団の活動は植物、野鳥、昆虫、動物など多岐にわたり、最盛期には約140人もの市民が活動。その結果、約6万点の資料を収蔵することに成功し、現在は科学館の1階で展示物を見ることが可能に。市民が博物館活動に有機的に関わるっていうようなことはその当時少なかったです。市民の皆さんに対しては本当にもう感謝しかないんです。ただ私が苦労したのは、通常はプラネタリウム業務が主なんです。その合間にその自然調査をやらなくちゃいけなかった。それからもう一つ、職員の養成です。科学館に来る職員は事務系の職員なんですね。その事務系の職員に天文、それから自然のことに精通したそういう職員になってもらわなくちゃいけない、そういう職員養成に随分苦労しました。調査をしてくれるその市民の姿、熱心さ、それから優秀さ、それを見てですね、私は市民はそういうお手伝いじゃないな、博物館のパートナーだ、そういうふうに思ったんですね。そして多忙な日々を送り、科学館職員として仕事にも馴染んできたある日、一つの運命的な出会いとなる電話が若宮さんのもとに。校長先生から、プラネタリウムにとっても興味を持っている子どもがいるので、今度行かせるから面倒見てやってほしいという電話がありました。そう、それは後にドラマ化された原作、プラネタリウムを作りました、七条まで生まれた410万の星の著者。しばらくしたらやってきたのが大平君だった。プラネタリウムを見て、私のところへ来ていろいろ質問をしたもんですから、あ、この子だなっていうのはすぐ分かりました。日本イノベーター大賞優秀賞、
文部科学大臣表彰、科学技術賞、iPS テクノロジー&イノベーションアワードなど、数々の賞を受賞した日本が世界に誇るプラネタリウムクリエイター。そんな大平さんが夢を実現するきっかけを与えてくれたのは若宮さんだという。大平君自身が一番興味を示したのはやはり星をどうやってシャープに映し出すかっていうことに興味を持っていましたね。星のこととかプラネタリウムに喋った内容のことをこう質問に来るのが多いんですけども、彼はそうじゃなくて、プラネタリウムの電球の玉何使ってんの、星はどうやって映し出すの、それからモーターは何使ってんの、夕焼けの投影機の仕組みはどうなってんの、そういうプラネタリウムのメカのことばっかり聞いてくる、そういう子供でした。学校教育は間違ったことをもし言ってもごめんね、昨日こんなこと言ったけどこうだったよって先生は訂正できるんです、子供に。だけど社会教育はその一過性のものです。その子供がもうそれで来ないかもしれない。ですから手抜きをしないっていうふうにずっと思っていましたもんですから、一生懸命ちょっと難しいことも説明してあげました。そして最後に、まあ彼をじゃあここへ来てごらんって言ってプラネタリウムの解説台へ連れてって、それでじゃあちょっとこのダイヤル動かしてごらん、ほらこうやって動くよ、動かす、そういう体験をさせてあげたんですね。そしたら彼は後からお母さんが言ってましたけども、その日すごく興奮して帰ったそうで、家すごいプラネタリウム自分で作ってみたいんだっていうことをなんか言ったというふうに聞いております。そして開館から約30年が過ぎた2012年、川崎市青少年科学館の全面リニューアルに伴い、大平さんが手掛ける光学式投影機と高解像度のデジタル投影システムを組み合わせることによって実現した世界に一つしかないプラネタリウム、メガスター3フュージョンが導入され、大きな話題をさらった。川崎市ではですね、プラネタリウムはこういうイクタルフシというような不便なところではなくて、駅前のもっと足場のいいところに、科学館を移したらどうだ、そういう話もあったんです。だけど私は一歩出て自然観察ができるようなフィールドを持っている、そういう博物館は日本探してもそんなにないわけです。それとプラネタリウムはやっぱり、星空のモデルです。本物の星空へ誘う一つの手段でもあるわけです。ですからイクタルフシっていうのは川崎では本物の星が見える、本当に数少ない見られるいい場所なんです。ですから駅前へ持っていくとかっていうんではなくて、このイクタルフシにあることが非常に重要だっていうふうに思って、ここでリニューアルするという基本計画とか基本構想を作りというようなことを私はこだわってやらせてもらいました。12月某日、取材班は若宮さんの痕跡をたどるため川崎空と緑の科学館を訪れた。こんにちは、よろしくお願いします。川崎空と緑の科学館にあるプラネタリウム、その最大の特徴は解説員による生解説。他の都市部ではあらかじめ録音したものを流すことが多いが、川崎市では一貫してお客様に向けて直接話すのを心がけている。その理由は、ただ星を見るとか、教えるということではなく、お客さんと一緒に星空を見上げる。ですからお客さんと同じ視点でお客さんとコミュニケーションを取りながら星空を見るということが大切だと思っています。子供が多ければ優しいお話をしようだったり、やはり一つの星座にしてもいくつものネタをそれぞれ持っていて、じゃあ今日はどのお話をしようかとか、子供が多ければこのお話をしよう、大人が多ければもう少し、専門的な話をしようとか、そういった具合に自分の引き出しをうまく使いながらお話をしています。
私は生解説にこだわらせてもらいました。スタートのボタンを押して終わったら明るくつけるようなですね、それだけの解説者だったらやりがいは感じられない。テープで流す、それはそれなりにいいとは思うんですけれども、でもプラネタリウムの解説の場合は解説者とお客が一体になれるような、そういう解説、それは生解説でしかできないなっていうふうに思っていたからです。若宮さんが化学館職員を志すきっかけとなった川原さん、そこから若宮さん退任後も受け継がれている教えが、時間を守ることはお客様との契約。お客様がプラネタリウムを見た後、何か予定があるかもしれない、もしかしたら投影が1分2分と伸びることによってバスに乗れないとか、あるいは新幹線に乗れない、飛行機に乗れないということがあるかもしれない、そういったこともあるので、お客さんの予定のことも考えてまずは時間通りにお話をする。何しろ今回は45分なら45分というふうにお客さんと約束をしてお話をするわけですから、しっかりそれは守って時間通りにお話をしなければならないというふうに聞いています。当時仕事面で若宮さんをよく知る亀岡さんは、まずプラネタリウムに関してはとにかく時間がぴったりで、当時45分間の投影だったんですけど、本当に45分間ぴったりで終わるんですね。で、私は新人の頃からそのあたりがとっても難しくて、とにかく長引いてしまって、でそのあたりはとっても厳しい方でした。1年目の時にちょっと足の骨を折ったことがありまして、で足の骨を折っただけだと喋るのはポインター語を使いますので、足を折っても出るって言ったんですけど、足を折ったためにマイクとのその位置関係がいつもと違うので投影はさせられないというふうに言われまして、でそういうところはとっても仕事には厳しい方だなっていうふうには思いましたね。例えば夕焼け一つを撮ってもいつでも同じ色ではなくって、季節であったり天候であったりによって色合いが違っています。ですから夕暮れからだんだんと空の明るさ、色合いが変わっていく、そういったところをやっぱり自分の目で見てそれを再現できるように機械を操作しなければいけないというところがあります。やはり機械が作り出す星空とは言っても自然に忠実であるということが大切だと思っていますので、自分で実際に星空を見てその体験に基づいて星を再現してお話をする、それが大事だと思っています。若宮さんが職員として奮闘していた1980年代、光通信、発光ダイオードなど日本の科学技術は大きく発展を遂げていた。しかし当時の日本にはプラネタリウムと呼ばれるものは少なく、ブームとなるにはまだ遠い時代。そんな時、若宮さんが積極的に取り組んだのが学習投影。なぜ学習投影を思いついたのか。幼稚園、保育園の子どもたちも行くたりうち来るんですよ。遠足で1年生も2年生も各学年来るわけです。そういう子どもたちにみんな星空の勉強もこの北陸市へ来た時にはしてもらいたいっていうふうに思いまして、で幼児番組を作り、小学校の学年別の番組を作って、学校にいるような雰囲気で、勉強できたらいいなっていうふうに思って、ドームの裾に校庭から見た景色、川崎市内の学校全部の景色を撮って歩いて、そしてその学校が来るとそれをドームの裾に映し出して、そして勉強してもらう。子どもにもただ聞くだけではなくて学習に参加できるような参加型のそういう投影っていうものを一生懸命やらせてもらいました。40年以上市民と共に歩む科学館の発展に寄与した若宮隆則、その道のりは多くの人に支えられた結果だという。一緒に汗を流して、そして、文句も言わず、私を支えてその励ましてくれた大勢のその市民の皆さんに恵まれたっていうことが本当に今思うと、
よかったな、恵まれたなっていうふうに思い、本当ただただこの40年間感謝感謝感謝の気持ちだけです。最後に若宮さんは取材班に今後の展望についてこう語った。まあ、これから科学館は60周年80周年100周年に向けて、まあ、ますます発展していくと思います。でもどんなにそのデジタル化の時代 AI 化が進んだとしても、その市民に支えられ、そして市民によって高められる、その市民と共に歩む、その市民のため の, その博物館であるということは、このまんまずっと続けていっていただきたい、そういうふうに私は思います。2004年に科学館を退任してからも次の世代へと受け継がれていく若宮さんの意思。2021年に50周年を迎えた川崎空と緑の科学館、現場の職員たちはどのような未来を描いているのか。私自体がこの科学館にすごいちっちゃい頃から通ってまして、で建て替えの前の科学館と、で建て替わった後のメガスターが入った後の科学館にいたので、こういうふうにいろんな時にちっちゃい頃から、それから、まあ、中学生高校生の皆さんにもここに通っていただいて、その先にもしかしたらこういう科学館で働きたいなというふうに思えるような、そういう科学館を目指していけたらなと思っています。偉大な先輩方がたくさん、気づいてくださったこの伝統を守りつつ、そして、これから、まあ、時代変わっていきますけど、やはり市民の方と一緒に歩んでいく、そして、僕らも新しいことをいろいろと考えながら、どんどんと発展させていきたいなと思っています。科学館というのは知識とか知見とかそういったものを、得るためにいらっしゃる、そういう方ももちろんいらっしゃると思うんですけれども、当館それだけではなくて、やっぱり来た中で何かしら自分たちがどういうことができるのかっていうことを学べるような、そしてそれが自分の中で意識できるような環境を提供できる、そういった施設でやり続けたいというふうに思っています。そのためには当館だけのスタッフではなくて、いろいろな市民の方との共同を通じて当館の運営というものをこれからも進めていきながら、魅力ある施設にしていければなというふうに思っています。市民と共に歩む博物館を目指し、激動の時代を駆け抜けた若宮孝則、夢の実現のため奮闘する姿がそこにはあった。人間の寿命はせいぜい100年です。で、太陽系が太陽が生まれてからもう50億年、地球が生まれて46億年です。やがて太陽は滅びます。地球もその前に滅んでしまいます。で、今思うと太陽系、そして地球は今一番その安定しているいい状態の時です。その時にそのわずか100年ぐらいのほんの一瞬の命しか生きることのできない人間同士が今この地球上に生まれ合わせてるっていうこと自身、これはもう奇跡としか言いようがないぐらいのことだっていうふうに私は思うんですね。そんな人たちが今この時にですね、喧嘩をしたり、戦争したり殺し合ったり、そんなことしてる場合じゃないよっていうことを宇宙を知ることによって気づくこと、人が多くなればなるほど平和な地球が訪れるというふうに思っています。ですから宇宙を知るということは私たち人間を知ること、そして人間の私たちの生き方を知ることにもつながるというふうに思っております。ですから私はプラネタリウムを通じてそういうふうに感じてくれる人が一人でも多くなってくれるといいなと思って、まあ、星の話をしたり、人と接したり、子どもたちと接したりさせてもらっております。今日も若宮さんはプラネタリウムを通じて世界平和を訴え続けています。